私の夫イラッとするんです。洗面台は使うたんびにぐっしゃぐしゃ。トイレで漫画を読む人許せないんです。でもそういうことじゃありません。存在にイラッとするんです。だけどでもやっぱり今はあっちに行ってすぐに触るこの人との日々は悪くない。優しさの居場所、リビエールマンション。